はい、新キャンプ始まった、はい、始まった、はい、まずは新キャンプでしょ。いやもう来たなと、やっとこの時期が来たなと思いましたし、まあ、オフも終わりましたし、まあ、いいスイッチが入る場所なんで、はい、今年しっかり1ヶ月過ごしたいなと思います。キャンプのテーマっていうのは自覚、この2文字でいきます。自覚の段階で、その2文字に決まられた思いというのは、やっぱりその今までの僕の性格といいますか、モチベーションといいますか、気持ちの中でどうしても誰かの後ろについていけばいいという考えでしたし、誰かの後ろについていくのが楽ですし、まあ、やっぱりそういう、まあ、甘えじゃないですけど、まあ、そういうところはすごいあったんですけども、やっぱり和田さんが怪我でビーグミスタートであったり、そして節さんがいなくなってしまったりっていうところで、やっぱりどうしてもやっぱり そろそろやらなきゃなっていう気持ちにもなりましたし、はい、そういう意味を込めてこの2文字で僕はやっていきたいなと思ってます。じゃあその姿を見にたくさんのファンの方が来られると思います。そのファンの方に向けてお願いします。いやまず12分間走で死んだ姿を見ていただければと思いますし、まあ、1ヶ月間ちゃんといい球掘ってんなって思ってもらえるような調整は、はい、していきたいと思ってます、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。